疲れ様です。5月14日火曜日朝6時の相場解説になります。引き続き上昇トレンドを追っかけていけばいい局面なんですけども、今日はですね、新価格帯に上昇してきました。156円台ですね。昨日までは155円台だったわけですけども、後でねお話ししますけども、1時間軸で3点天井を作った後、その3点天井を抜けて今156円にいるっていうことになります。で、ご覧のような日足を見ていただいても、結局、上昇トレンドが再起して、こちらのね、新しい価格帯の方に向かっていくだけだと思うんですよ。こうやってね。上昇トレンドはずっと変わんないですね。このあたりが一時的に落ちることはあっても、それを超えてさらに大きな価格帯に伸びていってます。全体像としてはこんな感じですね。で、4時間の方を見ていきましょう。4時間ですけども、長い間、横ばいにはなっていましたけども、結局、上昇トレンドは全く変わってないんですよね。移動平均線の上にローソク足が出てき始めたのが、4時間で言うと、ここになりますけども、さらにここではね、下落の底をついたところで、介入の勢いが止まって、V 字回復しているところは見て取れます。で、さらに、同じような水準に戻ることを考えたら、まだまだ今週は、158円に向かって伸びていく2円ほどの余地があるってことになりますので、今日まだ火曜日ですからね、しっかりと稼いでいけるんじゃなかろうかと思います。もちろんね、約束した通りに今週中に2円上がるかどうか分かりません。こんな上昇トレンドの中でもここでエントリーした方っていうのは一時的に含み損を抱えていることになると思いますね。というのがね、陽線が出てるわけですよ。ここに大きな陽線が、その陽線っていうのは誰かがドルを買ったから起きることなんですよ。ということは、ここで誰かが決済する可能性があるわけですよね。横ばいになって決済っていうのは。その決済がここに出ているって考えたら、一時的に価格が落ちていくのも当たり前のことですよね。で、これがどこまで落ちるのかを見定めて、一番いいところでまたね、底値買いをして上昇を作っていくってことになります。それがこの3点天井ということじゃないかなと思うんですよ。レジサポ転換を起こすのがここだってことですよね。はい。ということでね、十分価格が落ちましたら、今日はそれぞれのタイミングで、さらに、買いに入ってくださいね、ということになります。で、どこまで落ちるのかわからない方、とりあえずこの3点天井が3点底になったよってことを意識すると、このあたりに価格が来たらね、そこで、倍に入っていくっていう、そんな考えにはなると思います。で、さらにそれを突き破って下に行くようだったら、今度は、ここまでをセルで拾っていくっていう、新しい考え方になりますね。その可能性は非常に低いと思います。ただし、絶対ではありませんから、この矢印で書いたね、底値、3点底っていうのが、下に潜るようだったら、ちょっと冷静になるためにポジションを一旦外す。こういったリスクエッジは必要になってくるかなと思いますよね。それでは本日もよろしくお願いします。